農作業をやってましたね、結果的にあの物を掴んで、まあ田んぼやなんかでもそうなんですけど、家の中でもそうなんですけど、物を移動させると、どうしてもバケットだけだっていうと、抱え込むの、その方法がバケットの容量でね、小さいですから、それ以上掴めない、ならば、こういった装置があるっていうのを YouTube で見ましたんでね。まあぜひじゃあちょっとというんでいろいろ YouTube を見せていただきながら、まあ、これだったらまあわざわざその爪を買って購入して、これの形にまず取り替えなくても済むだろうと、そればそのまんま、まあ現場だ現場、田んぼやなんかでね、そのまま使える、そうですね、そのことがまあ第一点です。まあ、あとはあの私の道楽みたいなもの何でしょうね、楽しんで使ってください、ということなんですけどね、使ってみてどうですかね。あのちょっと今そちらの、練習用の挟むものをちょっとやらせてもらったんですけど、まあ、コツさえつかめればどうってことなんですか。そうですね、それと思ったより、何て言うんですか、掴んでからしっかりと動かないで、まあ、どこでも持っていけるんですか。そう持っていけます、それから取り付ける時間のスピードの速さで、そんなもんでっていう感じで大丈夫なのかなって、逆に心配になるもんね。仙台城くっつけてますから、彼の場合は大丈夫です、落っこちることはないですから、あまりにも早かったんでこっち側で、あらもう終わっちゃったと思って、何かありましたらいつでも来ますんで大丈夫です、ありがとうございます、はい。